後ろへ折り込み、両手の人差し指と中指でしっかり押さえつける。次に人差し指を口の端へ押し込み、空気が漏れないよう塞ぐ。そのまま唇を歯にかぶせる。深く息を吸ったら指の第一関節を軽く噛むように固定する。そして一気に強く息を吹く。すると空気が舌の上を通り、指の間にできた小さな隙間を抜けていく。あとは指の位置、唇の形、舌の角度を少しずつ調整していく。するとどこかで一気に大きな口笛が鳴る瞬間が来る。指をしっかり組んでそのまま内側へ折り込む。次に手のひらの外側同士を押し付ける。そして手の下側を少しずらして隙間ができないよう密着させる。その状態で親指同士を合わせ、間に小さな穴を作る。親指を折り込み、唇をすぼめながら上唇を親指の関節へ軽く当てる。そのまま大きくため息をつくように息を吹く。空気を手の中へ流し込み、同じ穴から抜けるようにする。もし最初うまくいかなくても、指の形や口の角度、息を吹く速さを少しずつ調整していく。すると手の中から鳥みたいな口笛の音が鳴り始める。